仕方ない。では奥の手を出すとしよう。お、カズマルさん、お願いしていた件どうなりました？みんなには新たなタクティクスのトライアルだと説明してある。ありがとうございます。先輩のカズマルさんに変なこと頼んですいませんでした。いさ、お前が俺を先輩として見ているというのは信じがたいがな。だが俺はお前に期待している。ありがとうございます。では行きますよ。よし、みんな練習の成果を見せろ。新タクティクスコード10を実行だ。完成形のよく分かんなかったあれをぶっつけ本番で使うんですか？やってみよう、アスト。あれだけの練習でやれるのか？やるしかねえだろ。やりますか。一人一人がスピニングウィンドウを作り出す。いっけー、俺の竜巻。これって何が起こってるの？成功だ。はい。はじめまして、風丸さん。野坂です。野坂、お前あの野坂か。もういいのか？はい、ご心配をおかけしました。もうじき復帰できそうです。そうか、よかったな。で、お前が俺にかけてくるってことは何か魂胆があるんだよな。さすがに鋭いですね。実は頼みたいことがあるんです。頼みたいこと？特訓です。そう、僕は風丸さんにみんなにその全貌を秘密にして特訓してもらった。その正体はこれだ。グリッドオメガバージョン 2.0。 なんだ、何が起こってる。俺たちのあの特訓はグリッドオメガを生み出すためのものだったのか。何が起こった？まさか俺たちが全滅？おっと！野坂が放った緩やかなボールはボールに向かって転がっていくぞ！まさかこれが入ってしまうのか？日本が逆転！なんということだ！ウズベキスタンは全員がフィールドに倒れた状態！転がるボールを誰も止めることができなかった！くそ！